椿だぜ。地下なのよ。シャイニングフォース2の続きをプレイするわよ。本動画は連続企画の4回目。まだの人は概要欄から過去動画も見てくれよな。前回はイカにボコられ、巨人にもボコられたわ。その回もあって古代の乗り物、キャラバンを手に入れることができたぞ。これによって大勢の仲間を運べると同時に、これまで侵入不可だった浅瀬を越えられるのよ。活動範囲が広がったな。椿か。はい。キャラバンが手に入ったのでイカダでは侵入できない浅瀬を越えられるようになったわ。古代神殿のあるエリアの北側が浅瀬になっていたな。全員がキャラバンに乗り込んで浅瀬を進んでいけるのよ。あと、フィールド上でキャラバンにアクセスすることで、本陣と同様にメンバーの入れ替えが可能なのよ。南下洞窟を見つけたぞ。彼らはグランス島のドワーフで、穴掘りしていたらこんなところまで来てしまったのよ。物理的なトンネルで繋がってんじゃんか。でもトンネルは崩れてしまって通れないの。そして仲間の一人が難病にかかって動けないのよ。病気を治すにはフェアリーの力が必要なの。なんかあったぞ。ゲーム終盤でドワーフの隠れ里に入る際に使用するアイテムね。とりあえずはフェアリーを見つけて連れてくればいいんだな。当面の目的は悪魔の尻尾と呼ばれる地域に住むクリードという悪魔に会うことなのよ。なんでそんなことになってんだっけ？前回うっかりと大事なところをカットしてしまったわね。毒には毒的な感じで鳥の王様におすすめされたのよ。ドワーフおるやん。フェアリーちゃんは普段ならこの妖精の森にいるんだけど、クリードに会いに行ってしまって留守なのよ。結局つながってるイベントなんだな。2階の本棚に魔法使い用の転職アイテムがあるわ。焼酎の作り方？違う。あった、奥義の書だ。魔法使い系のクラスが召喚術師であるソーサラーに転職できるアイテムなのよ。カズンに使ったんでいいのかな？そうね。カズンを使うならそっちの方がいいわね。ごちゃごちゃした隠し通路を抜けていくぞ。ミスリル。そこからさらに上方向に進んで右に抜けるのよ。まだ何かあるのか？隠しステージがあるの。正直今のレベルでは雑魚にすら勝てないわ。はい。一回普通に挑んで雑魚に一撃で60食らって防衛が消し飛びました。幸い討伐目標の敵はそんなに強くないの。取るもの取ってずらかるわよ。後で来るのが面倒くさいので裏技を使ってスルしちゃうのだぜ。敵が殴ってくるタイミングで右を入力しておくと 100% 回避できるって裏技があるのよ。この辺りのはず。 HP が毎ターン5回復するリングなのよ。ちなみに上位クラス専用です。自然回復は地味に強力だ。ちなみに右入力の完全回避は物理に対してのみ有効で、魔法攻撃に対して行うとクリティカルヒットになってしまうのよ。魔法攻撃に対しては下入力でダメージを5ポイント軽減できるぞ。簡単入力の割にはバランスブレイカーなので使いすぎには注意するのよ。もっとやべえ裏技があったよな。敵を自分で操作できちゃうやつ。デバッグモードね。どこかで紹介できればいいわね。よし、西に向かって出発だ。バトル19、エンカウントバトル。特にイベントもないみたいなのでサクッと撃破するのだぜ。基本的に広いマップは時間がかかる。約20分かかった。撃破で13経験値、多くはないわね。倒して1しか経験値くれない敵が十分に脅威なんだがバランスおかしくない？難易度的にもきつい局面も多くなってきたわね。どこかで足を止めてしばらくレベリングしたいな。上位クラス用の武器が登場しているせいで装備更新による戦力アップが停滞しているのよ。火力不足も深刻な問題になりつつあるな。エリアの行き止まり、オプトラ君が何か聞こえると言い出すのよ。鳥には何も聞こえないようなのだけど、こっちだと言ってオプトラ君が森に入っていくの。キャワはエルフのアッチャ、ポルナレフ君が泉にはまってぐるんぐるん回っているわ。これはお助けせねば。ここは悪名高い神隠しの泉と呼ばれているの。泉にうっかりはまってしまうと魔物に襲われるシステムなの。くっそ痛いぞ。ハーピーはとても攻撃力の高い騎兵ね。無理に進軍せずにかっこ撃破だ。ブレイズに全体的に火力不足なのでまだ魔法が強く感じられるぜ。やめてください。死んでしまいます。毒まで食らったわよ。あかん、あかん。回復を優先するか毒を消すか。防御自慢の亀が一撃でやられたわよ。はい、君のキャリアは終わった。今終わった。お疲れ様でした。
結構痛い。魅惑の2回攻撃。はい、被害甚大ですがなんとかチェックメイト。クリアはできたがボコボコにも程がある。生存者は5名でした。エルフの掟により受けた恩は倍返しってことでポルナレフ君が仲間に加わったわ。こんな可愛らしいエルフの少年が仲間になるとか、お姉さん興奮してしまいますぞ。はい、悪魔の尻尾に続く通路、脇に隠し通路もあるのでしっかりアイテム回収するのよ。出口っぽいところから南側に見えない通路だ。薬草。ファンファーレいらんやろ。勇気のリンゴ、使うとレベルが1上がるわ。その横は天使の羽でした。やられたキャラの回復してないわよ。一旦リターンだな。このゲームの不要な点としてやっぱりワールドマップのここ移動が挙げられるの。犠牲が出て一旦街に戻ると再び同じマップに進むまでにやりたくもないランダムエンカウントに捕まることも多いの。稼ぎに使えるならまだしも屋外のエンカウントは例外なくクソマップだからな。はい、戻ってくるまでに25分かかったわ。攻略サイトによるとミスリルが奥にあるはずなんだ。見えない通路内でさらに分岐しているのね。一旦右から外に出よう。戻るのかしら。ポルナレフ君の加入でメンバーが溢れたんだ。キャラバンでメンバーの入れ替えをしないとな。なぜか左側から出てきてバトルになるマジック。どういうこと？リターン。キャラバンにアクセスしてと加える。ポルナレフ君。さて誰が2分落ちするのかしら。カメなんだよな。さすがに一撃で沈む防御自慢に存在価値はないわね。攻撃力もうんこだからな。新規エネミーのスケルトン。硬い。バトルが進むたびに新たな標的が現れる。強さのインフレが雑なんだよな。多少のレベルアップでは追いつけないわね。狭くて柔らかい敵の多い稼ぎマップが待たれる。転職を我慢してるって部分も地味に足を引っ張ってるのよ。せめて30までは頑張りたい。バトル21、ここは無事にクリアできたわね。おっと、本人曰く視力を失った結果として他の感覚が鋭くなったのよ。はい、クリードの館、外周に宝箱だ。あれ、ミスリルだと思ったのに。ミスリルは外みたいね。ワールドマップ上の何の変哲もない山に落ちているみたいよ。自力じゃ絶対見つからないやつ。ノーヒントが過ぎる。はい、クリードの館、イベントを進めるぞ。うわ、骨だ。もじゃってる骨だ。ワンチャン顔色が悪いだけかもしれない。クリードはフェアリーちゃんとお楽しみ中なんだな。誤解を与える言い回し。クリードに会いたいと伝えるも来客中なので無理と言われるの。諦めきれずに強行突破を試みるものの召使いは瞬間移動して道を塞ぐのよ。この召使い、結構な使い手。左の扉からでも行けるかもしれないってことで隙をついて駆け込む作戦なのよ。どう考えても迷惑客だろ。座って待てよ。左側の扉に近づいた瞬間、ボーイたちの体が小さくなってしまうのよ。こうしてクリードのコレクションとして机の国に放り込まれてしまうのよ。チッティちゃん、困ってるなら王様に相談すればいいとアドバイスを受けるの。ちなみにここにいるのは火山噴火で滅んだポンペイという国の人たちなの。随分と変わった仮設住宅だな。助かるために悪魔と取引したらコレクションとして永遠に生きることになってしまったのよ。それはそれでちょっと嫌だな。机の下、床の国にはクリードの部屋に通じる道があるらしいわ。でも実力を示せと言われチェスの舞台と戦うことになるのよ。右にちょっと見えてるな。チェスとかルール知らないんだけど大丈夫？チェス盤でチェスの駒と戦うだけなのでチェスのルールは知らなくても問題ないわ。相手の駒も全方向に自由に移動するわ。そこはちょっと頑張ろうぜ。そうね、チェスのルール知ってれば少し有利になる的な簡単なギミックがあってもよかったわよね。うわ、王様強い。
当然だけどキングを倒せばクリアになるわ。乱戦が避けられないので稼ぎに使うのはちょっと面倒だな。次のエリアに期待。この小人状態から脱出しないと武器屋や道具屋は利用できないの。実行などは転職すると使用する武器種が変わってしまうの。うっかりここで転職すると最悪装備する武器がないなんてこともあるのよ。転職は多分次回の話になるな。はい、チェス盤の戦いに勝利し、褒美としてタンポポの綿毛をゲット。タンポポの綿毛で高いところから飛び降りろって、そりゃ随分とファンタジーな話だな。ぶっちゃけた話、体が小さくなってるなら高いところから落ちてもダメージない説あるわよ。アリは落下ダメージ無効。でもこのサイズ感だと金消しくらいの大きさかな。はい、こうして机の国を脱出して床の国へ。今はどうしようもないのだけど、これは床に指輪が落ちているというヒントなの。元の大きさに戻ったら部屋の床を調べるんだな。ちなみに打点リングよ。前回使った打点ピーマンの無駄はショックだった。注意事項は事前に読んでおかないとダメね。壁の穴から中に入ってどぶ臭い。そんなの確実にネズミがいる。にゃんこ先生をお迎えする以前に屋根裏にネズミが住み着いたことがあってな。ネズミの巣ならドブの匂いじゃなくてアンモニア臭いんだ。そんな豆知識いりません。はい、バトル23、ネズミの巣。ここだ。ここでしばらくレベリングしろと神が言っている。適度なサイズのマップにフラットな地形。敵も少数が分散配置されている。こういうマップを待っていたんだ。はい、というわけでしばらくレベル上げ。どのくらいまで稼げるかな。もらえる経験値次第ね。24でもほぼ満額だ。はい、28まで育成するとスライムを撃破した際の経験値が1になってしまったわ。ネズミは5くらいくれるがさすがにもう厳しい。サラがスローの魔法で敵の防御力を10くらい下げてくれるので、無事に亀も復活することができました。相変わらず HP は細いので魔法が怖い。あとはポルナレフでボスを倒せば全員レベル28だ。武器の更新ができないので威力は弱い。彼には強く育ってもらいたい。十分なレベリングを行いつつネズミの巣をクリアよ。はい、クリード様がコレクションの異変に気がついたの。召使いはクリードに事情を説明するの。勝手なことをして怒られてしまうのだけど、会ってみるので持ってこいと命じるの。もう自力で脱出してるんだよな。足元から叫んでなんとか気づいてもらうことができたのよ。こうして無事に元の大きさに戻ることができたの。何の用事で訪ねてきたかと問われ、ゼオンの名前を出すの。クリードとフェアリーが話し合っていた内容もこれに関することのようで、ゼオンが復活したという事実を聞いて大慌てなのよ。より詳しいことを調べるためにクリードは魔界の聖を召喚することにしたの。なんだよ、魔界の聖って。質問に答えてくれる便利な存在なのよ。キモい顔が出てきたぞ。どうでもいい話にはなるんだけど、こいつ本来は半透明に表示されるの。ゲーム中は半透明だったぞ。普段は PC の負荷とか録画容量の都合で 30fps で録画しているの。昔のハードでスプライトの半透明処理ができないケースでは、オンオフをフレーム単位で切り替えて疑似的に半透明を演出しているの。FF1 の飛空艇の影とかもそうだったな。そういう表現になっている都合上、30fps で録画すると常に出るか常に出ないかって感じになってしまうのよ。なんか点滅も不安定だな。それはうちの PC がポンコツなので 60fps での録画に耐えきれずにコマ落ちが発生しているのよ。収益化できたらパソコン買おうな。はい、ざっくり解説するとゼオンはまだグランス島にいるみたい。まだ完全に力を取り戻してはないそうなのよ。よくあるパターン。貴様、見ているな。敵にゼオンが直接姿を現すの。ハッキングがバレたんだ。こちらの状況も見えているようで、大いにジュエルを持ってくれば誘拐した姫を返すと取引を持ちかけてくるの。絶対罠やん。っていうかゼオンはゼオンでちゃんといるってことだな。じゃあオットラー君は記憶喪失のラスボスではないのか。その線は消えたかしらね。
記憶喪失の敵幹部に評価値がダウンしただけだぜ。魔界の性は爆発資産。艦全体ではないゼオンのパワーにビビり散らかすクリード様。ジュエルの秘密を知るためにはトリスタンの語り部に会えと言われるの。今度は北の大陸に向かうのか。こっちの大陸に引っ越してきてすぐのバトルで石切り場に行ったでしょう。あそこに崩れて通れない洞窟があったな。はい、こうして一旦グランシールに戻ることになるの。東に向かうということでフェアリーちゃんも同行することになるの。一人選べと言われれば僧侶しかないだろう。素早さと防御力アップの魔法、サポートが使える僧侶。経験値1しかくれないクソ雑魚から10ダメ食らうって異常性からこれで脱却できる。補助魔法ありきの設定の割には参入が遅い。単純にヒーラーが一人じゃ回らねえって部分もあるしな。頼れる仲間。ここでオットラー君が足を止めてしまうの。クリードは何かを察しているようで、オットラー君はここに残りたいのだと告げるの。本人もよくわからないけど残りたい、残らなくちゃいけないと謎の決意をあらわにするの。どういうことだよ。ここで別れた理由がわかる日が来ると、クリードは意味深な発言をして一行を送り出すの。帰宅途中にドワーフのところによってフェアリーマジックで病人を治療だ。ここでお礼としていただけるアイテムが北の大陸につながるキーアイテムなの。ニトロの火薬的なものか。それはグランシールで手に入るわ。マジかよ、適当に言ったのに。序盤から街にいた NPC が硫黄を探してるって話をしていたでしょ。大筒。硫黄からは爆薬が作れるんだろう。あら、知っているのね。硫黄と木炭と硝酸なんとかを混ぜるんだろう。ドクターストーンで見た。大筒と爆薬、この2つが意味するものはキャノンだ。ご名答、100億万点やるぜ。ということで一旦グランシールに戻るのよ。しばらく戻らないうちに国も少し発展していて、武器屋の商品ラインナップも強化されているわ。マジか、やったぜ。もちろん転職後でないと装備できないものばかりよ。そろそろ潮時だな。なんとか30まで育成してここで装備を整えるのが次回の課題だ。長い旅を終えての帰国、カクカクしかじかタイムなのよ。ゼオンのこともそうなのだけど、お姫様生存の報告は王様を大いに喜ばせたの。悪魔のジュエルとの交換であることを告げると大臣は難色を示すのだけど、王様は一向に構わん状態。反対するかと思っていたアストラル様も王様の意見に賛同するの。実際はボーイたちと同行したくて王様に話を合わせただけなのよ。硫黄を探してたやつに話しかけるんだな。爆薬は危険なものなのでアストラル様の許可制になっているのよ。よし、爆薬をゲットしたぞ。次は石切り場に向かえばいいんだな。なんか来た。アーチャーのジャネットさんなのよ。弓兵の追加か、ポルポルとどっちが強い？大差ないのでどちらかに銀の戦車を使うといいわ。なんだ？てめえ、私の愛しいポルナレフだ。恋人が危ない橋を渡ってると聞いていても立ってもおられずにはせ参じてきたのよ。よしわかった。お前は戦車に改造してやる。戦車は乗るものであってなるものではないのよ。採石場でエンカウント。バトル24がありましたが全カット。採石場横の地震で崩れた洞窟に到着。メカに詳しいロイドさんに火薬と大筒でこれどうにかならないかと問いかけるアストラル様。メカ？黒色火薬と大筒だろ。めちゃくちゃ原始的な大砲だと思うんだけど。機械音痴にも程があるわね。得意の魔法で吹っ飛ばせなかったのか。ブツの方が格上ってはっきりわかんだよね。使用後の大筒はロイドさんの回収。キャラバンを戦車に改造して参戦してくれるのよ。それってアーチャーの上位クラスのやつ？アーチャーの派生転職先のブラスガンナーね。初めての上位クラスだ。ポジション的には防御力が高い遠距離クラス。それってあんまりメリットないよな。後衛が殴られてる時点で采配ミスね。はい、というわけで今回はここまで。次回は確実に転職ラッシュだ。次回あたりで1回キャラの説明でも入れましょう。ツバチか。今回の冒険でバトル24までが終了したわ。全部でいくつあるんだっけ？余計なランダムエンカウントを除けば43までね。サラはいつマスター文句になれるんだ。バトル34の後になるから次回では届かないわね。こんな感じにレトロゲームの話題や実況プレイをしているチャンネルだ。まだの人はぜひチャンネル登録してくれよな。Twitter もやってます。チャンネル説明にくっついてるリンクからフォローできるわよ。最後までのご視聴ありがとうございました。
次回もお楽しみに。また遊びに来てくれよな。またね。ほっかほっか亭の焼肉弁当のタレが好きなんだ。あれってどっかで買えるのかな？あの油が妙に赤いタレで。近所のラーメン屋の焼肉定食も同じタレなんだよ。ワンチャン業務スーパーで売ってないかなと思って一つ買ってみた。これは間違いない。スタミナ太郎のタレだ。